ハゼです。本日はですね、ちょっと検証動画というかね、調べ物をね、していきたいと思うんですけれども、皆さん、ポイフルというグミご存知でしょうか？はい、こちらですね、ポイフルというもう、馴染み深いグミのお菓子なんですけれども、僕はね、巷で有名なグミ大好き YouTuber なんですけど、今回こちらのポイフルには一体何粒のグミが入っているのか、そしてですね、ラズベリー、青リンゴ、それからレモン、グレープの4種類なんですけれども、4種類のグミは果たしてどれぐらいの比率で入っているのか、この2つをですね、今回調べていきたいなというふうに思います。一応ね、内容量1箱 53g っていうことで、53って割り切れない数字なんで、もしかしたら端数が発生する可能性があるんではないかと思っております。というわけでね、早速調べていきたいと思います。はい、今ね、箱の中身全部出したんですけども、こうやって見るとなんかちょっとやっぱり偏りがありそうって思うよね。というわけでね、味ごとに分けていきたいと思います。はい、じゃーん。というわけでですね、今すべての味に並び替えました。数えていきたいと思います。まずグレープから1234567891011121213個、グレープは13個、続いてラズベリー1234567891111213、ラズベリーも13個ですね。ラズベリーとグレープはなんと13個で一緒。ただ見てわかる通り、レモンがちょっと少なさそうなんですね。レモン数えていきます。1234567891011、レモンは11個、レモンはラズベリー、グレープに比べてちょっと2個少ないですね。最後青リンゴ、一番青リンゴが多そう。1234567891111121314151516、ということで青リンゴは16個でございました。ってことはトータルすると、トータルなんとですね、54個入っておりました。イエーイ。Okay、 なんかね、まあなんか調べてどうってことはないんだけどね、青リンゴが若干多くて、でもそんなになんかばらつきがあるわけではなかったですね。全体的にバランスはいい結果になりましたね。まあ多少のばらつきはあると思うんだけど、大体このぐらい入ってるよっていう目安がね、今回分かったかと思います。でも100円でね、こんだけの量のグミが食べれるっていうのはね、嬉しいですよ、本当に。普通にシンプルにね。はい、というわけで今回はポイフルの中身調べてまいりました。意外とね、なんか思ってたよりもばらつきがなかったですので、ちょっと気になったんでね、別のグミでもね、似たような検証を今後ね、もしやっていこうかなというふうに思います。はい、なんか気になるやつがあればぜひコメント欄で教えてください。というわけで、この動画が面白いと思ったら高評価、チャンネル登録、あと Twitter、Instagram のフォローもよろしくお願いいたします。また次の動画でお会いしましょう。さよなら。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録はこちらをクリック。おすすめ動画はこちらでございます。ぜひチェックしてみてください。こっちの動画もぜひ気になったら一緒に見てみてくださいね。チャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。またねー。